次に笠井明君。笠井君。日本共産党の笠井明です。最初に、持続化給付金について、梶山大臣は一昨日5月27日、まあ、できるだけのスピードでやっていくと、速やかに審査して給付できるように努力しているというふうに答弁をされました。で、質問後に、5月1日に、申請された方々から、まあ、ようやく入金されたという喜びの声が入ってきていると、これは事実でありまして、まあ、いくつもそういうことが届いているということでありますが、ただ一方でまだ入金されていないという方々も依然として残らされております。まあ、いよいよ月末ということでありますが、最後の平日の午後であります。現時点で改めて5月1日申請者への、進捗状況と見通しはどうなっているか、大臣いかがでしょうか。梶山経済産業大臣。審査の状況は刻一刻と変化をしていますけれども、正確な数字をお示しすることは困難ですが、5月1日に申請を受け付けた約18万件のうち約 87% の方には本日までに給付が完了する見込みであります。残り 13% のうちの 5% の方はすでに振込口座の確認作業に入っておりまして、登録いただいた口座情報に問題がない限り直ちに振込手続きに入ります。口座情報に軽微な誤記があるなど問題がある方については事務局で修正を行う必要があり、もう少し時間を要する見込みであります。そうした方にはその旨をすでにメールで連絡をさせていただいております。そして残りの 8% ということになるわけでありますけれども、何らかの不備があり、再審査または再度不備修正を行っていただく必要のある方々であり、不備が修正されれば直ちに振込口座の確認、現金の振込を行ってまいりたいと思っております。事務局が全力で対応中であることをご理解をいただき、今しばらくお待ちいただきたいと思うのと、連絡体制はしっかりするようにマイページまたメール等でできるような形にしてまいりますので、よろしくお願いいたします。そこはしっかりやってもらいたいんですが、前回ですね、申請者全体の4割に不備があると、そしてスピードを大前提にするために再審査が必要なものは、まあ、一旦脇に置くということも言われたので、その申請を待つ身からしますとですね、給付を待つ身からすると、まあ、それを聞いてですね、がっかりしたという声も上がっているのは事実でありまして、これは当然だと思います。月末ぎりぎりの崖っぷちで数十万の方々が、ま、赤枠ですね、あれが消えてですね、審査が終わって振り込み段階になったかということについて、まさに固唾を飲んで毎日、瞬間過ごされているわけで、できる限りのことをやるとおっしゃるんだったら、あらゆる手立てを尽くしていただきたいと、これは強く申し上げておきたいと思います。そこでフリーランスや今年1、3月に創業した新規創業者を対象にすることが、まあ、ようやく発表されたわけですが、さらに対象の追加を求める声が多々あります。例えばテナントの撤退や家賃の減免で収入が大きく減ったオーナーのような、まあ、主たる収入が不動産所得になっている個人事業主や、4月以降の創業者、あるいは創業の準備を進めていたのに開業できないままになっていると、しかしもう家賃払っているという予定者もですね、今は対象外になっております。全国で緊急事態の解除が宣言されましたが、第2波、第3波の感染が早くも懸念されて、まあ、そういう事態もちょっとこう起こり始めていると言われているわけですが、長期戦を確保しなきゃいけません。そういう意味では大臣、苦難にある不動産所得や開業予定者を対象に追加すると、これは真剣に検討してやっていただきたいと思いますが、いかがでしょうか。委員長。梶山経済産業大臣。委員ご指摘の不動産所得ということは、その個人が保有する不動産を活用した賃料収入等が計上されるところであります。個人の保有する資産を運用するという意味では、株式投資等と類似する性質があるために事業継続を下支えし、再起の糧とする給付金の趣旨になじまないものも少なくないと考えられております。まあ、一方、不動産事業者の方も入居される事業者の事業継続が困難となる中で、非常に厳しい経営状況にあると認識をしていることから、持続化給付金とは別に支援を行っているところであります。具体的には第二次補正予算におきまして、家賃支援給付金を創設し、感染症の影響により売上減に直面するテナント事業者に対する支援を通じて、
不動産オーナーへの賃料支払いを間接的に促進するとともに、感染防止策への定額補助をはじめとする事業再開支援パッケージを創設をし、持続化補助金等によって不動産オーナーの事業継続や、販路開拓等を強力に下支えをするということで対応してまいりたいと思っております。笠井明君、雑食とか給与所得というのも結局は対象にしたわけですが、結局不動産収入についても したる収入が確認できればいい、すればいいということになります。それから新規創業者で4月以降の方でいうと、なぜ3月までなら対象で4月ならダメなのかという問題も出てくるんで、これはすぐ対象にしていただきたいと。数十万社が廃業倒産に直面しているという状況の中で、まさに非常時の対応が求められているのに、結局継ぎはぎになっちゃってるわけですね。そこはもう一気にですね、やっぱりやっていく必要があると。その上で売上の半減にとどまらず、急速に減った急減したすべての事業者を対象にして1回に限らず継続的な給付を行うべきだと、これ強く求めておきたいと思います。家賃支援も今その中で振られましたが、待ったなしでありまして、先ほどありますが、野党は4月28日に共同で、事業者家賃支払い支援法案を提出して、すでに当委員会に付託をされていますが、政府の側は、与党と相談ということもあって、結局そういう点ではようやくですね、家賃支援給付金の新設を盛り込んだということになりましたが、しかし5月以降の売上が急減した事業者に対して、半年分の家賃、法人には最大600万円と、個人には300万円を支給するというものであります。大臣はこの切迫感を持ちながらスピーディーにやること、それと規模も必要だと、迅速に届けるというふうにこの間この問題でも答弁されましたが、じゃあそうなっているのかという問題がきちんとやっぱり見らなきゃいけないと思うんです。4月末の支払いに四苦八苦をして、今まさに5月末の資金繰りに直面していると、一刻も早い対応が必要ですが、この家賃支援給付金の申請受付というのは、いつからスタートすると、こういうことになるんでしょうか。委員長、梶山経済産業大臣。今、確定的なことは言えませんけれども、今、システム、詳細を決めた上で、システムを作っていくということになります。そして、その入り口を作って、皆さんから申請をしていただくということになりまして、できるだけ早くと思ってますが、6月中旬になる予定であります。この受付開始、今から見るとまだ半月後ということで遅いと、しかもですね、これ見てみますと、対象になる5月以降の1ヶ月の売上だけが、前年同月比で 50% 減少という事業者だったら、給付は結局7月以降になりますね、実際はね。それから3ヶ月連続で 30% 以上というになりますと、5月以降ですから、5、6、7月の実績で、それから申請することになりますから、8月申請で早くても9月。寄付できるかどうかということになってしまうんで、やっぱりそうなるとあまりに遅すぎると、まさくに合わないということになるんじゃないかと思うんですが、一方ではもう本当に瀕死の状態の中で家賃支援を求めているわけですから、どうですか、それは。梶山経済産業大臣。要件は今、詳細を詰めているところでありますので、しっかりと詰めてまいりたいと思っております。先ほど6月中旬と申しましたけど、もう少し時間がかかりそうだという今、メモが入りました、すみません。そうすると、ますます遅くなってずれ込んじゃうという話になります。で、支援の規模も問題になってきます。法人で最大月100万円ということになりますと、与党案であった50万円、これを倍に増やしたというかもしれませんけれども、例えば、東京の家賃相場ではもう全く足りません。それから複数店舗を持つ事業者の窮状は救えないと、私もこの間も紹介してきましたが、5月の15日も質問の中で紹介した都内の地ビール中心に30店舗展開する事業者と、決して資本大きくないですよ。この方はですね、家賃が月2000万円です。そうすると最大100万円では焼け石に水だと。私もそういう話を伺ってましたし、テレビでもそのことが実際に生の声で伝えられました。全くそういう点では規模も応えるものになってないんじゃないかと。その上、4月以前の売上減というのは対象にしてないわけですが、持続化給付金があるからという話になるかもしれないけど、でもそれで足らないという事業者、やっぱりそういう点では支援欲しいと、どうするのかということもなってくる。結局のところ、速さの点でも、スピーディーと言われるけど、そして支援の規模の点でも、足りないと、これではいうことになりませんか。梶山経済産業大臣。
まずはその補正予算の成立というものを待たなくちゃなりません。それと合わせて申請、電子申請等にありますのでシステムを作るということになります。システムの条件等の詰めということも今やっているところでありますけれども、そういったことを考えて申請をされてからできる限り早く支払いをしたいということでありまして、そこまでの時間は補正予算の成立そしてシステム の構築という中で致し方ないと思っております。まあ、システム構築して申請されてからできるだけ早くという話があったんで関わって伺いたいんですが、この家賃支援給付金の事業委託先というのがあるわけですね。そうするとこれは持続化給付金を受注している法人と同じだと言われていますが、大臣、それがですね、一般社団法人サービスデザイン推進協議会というのはこれ事実でしょうか。委員長、梶山経済産業大臣。家賃についてはこれから競争入札ということになると思います。委員長、笠井明君。まあ、今そういうこれから競争入札ということになったらどういうふうになっていくのか見えていませんが、この今言われているような一般社団法人サービスデザイン推進協議会というのは結局持続化給付金ずっとこう委託してやってきたわけですが、開始申請受付開始から1ヶ月結局4割に不備が解決をもうその解決するということで今手一杯の状況の委託先であります。その上設立経緯やあるいは運営実態への疑義もあるとされる法人に、まあ、新たに、まあ、委託するとすればそれが適切かという問題も出てくる。先ほど落合委員はこの申請給付システムに欠陥があるんじゃないかとこの間の経過を見たらというふうに指摘もされました。そもそもの審査のあり方についてやはり1ヶ月やってみてのずるずるまた続けていくということではなくてシステム含めて見直して、先日も申し上げましたけれども性善説に立ってとにかく自己審査に切り替えて迅速に支給すると、まさにそういう大臣の政治決断を強く求めておきたいと思いますが、よく検討してください。次に法案について伺います。新型コロナの感染拡大の下で昨年10月の消費税増税に加えて政府の要請で長期間自粛をして収入を断たれた中小小規模企業はまさに大量廃業の危機に直面をしております。その中で本法案は事業承継を促進しようというものであります。東京商工リサーチが発表した4月の全国企業倒産というのはすでに743件と8ヶ月連続で増加をしてリーマンショック時の4ヶ月連続を抜きました。まあ、こうした経済の危機的状況の下で大臣に伺いますが、事業承継を含めた中小企業支援にはどういう観点のことやっぱり要素が必要になってくると考えていらっしゃるでしょうか。梶山経済産業大臣。まずは雇用の維持だと思っております。そして技術の継承また地域資源としての企業の存続ということだと思っております。笠井明君。まあ、そういう点ではいろんな要素が出てくると思うんですが、日本政策金融公庫が5月26日に発表した小企業、月次動向調査というのがあります。これ見ますと前年同月比で売上高が増加したという企業割合から減少したという企業割合を引いた DI というのがありますが、この DI の値が飲食店では4月5月の2ヶ月連続でマイナス 100% と、つまり回答したすべての飲食店が売上が減少したと、まあ、答えているわけですが、大臣、この DI ということでマイナス 100%、100なんていう、こういう数字聞かれたこと、今までありますか。梶山経済産業大臣。まあ、今までの経済危機の中ではありません。笠井明君。まあ、まさに大臣が言われたように、業種全体を襲う大変な打撃を今、被っているという状況であります。飲食店ばかりではなくて、中小・小規模企業全体がですね、同じような状況にあると。そこで昨年の12月20日に、中小企業庁が取りまとめた第三者、承継の支援総合パッケージというのがありますが、この中では、黒字廃業を回避すると。それから価値ある中小企業の廃業に歯止めがかからずというようなことが書いてあるということでありますけれども、それが昨年12月であります。ところが、このコロナの感染拡大とこの自粛要請ということを受けて、事態はまあ、 ある意味全く変わってしまったと、先ほど来議論があったとおりです。そこで大臣に伺いますけれども、苦境にある中小企業、小規模企業のですね、事業者の全体の事業承継を、やはり法案を通じてどう支援していくかということが問われていると思うんですけれども、
この点についてはどのように基本的考えをお持ちでしょうか。委員長、梶山経済産業大臣。まずはその今やっている経済対策をしっかりとやっていくことということであります。事業承継の中でですね、この法案の中で考えなければならないのは、やっぱりコロナ禍においてその事業承継を諦める可能性が出てくるということでありまして、そういったところをしっかりと支援していくために、早くこの法案をまとめた上で皆さんに周知をしていくということになろうかと思っております。いずれにしましても、今後 その中小企業のあり方、経営者の個人保証というものをなくしていくと、そのための取り組み、そして新たな経営者に新たな事業としてまた取り組んでいただくということ、そして雇用を継続してもらうということを旭明君。5月27日の党委員会で、緊急事態宣言が解除されたからといって、中小企業、事業者への支援を読めてはならないと、私、冒頭に伺って、大臣は当然だということでお答えになった。引き続き中小企業の支援強化に全力で取り組むというふうに明言をされました。で、現下の状況で新たな中小企業支援策を作るからには、やはり最も苦境に立たされている中小小規模事業者を真っ先に救うと、そういった視点が必要だと思うんです。今こそ踏ん張ってきた生き残り事業を引き継いでもらえるように、全力で支援をすると、支えていくという時だと思いますが、大臣にそこで改めて確認しておきたいんですが、本法案は成長促進というふうに銘打っていますけれども、今はとにかくどう生き残るかというのが多くのところ のやっぱり思いで一番、ね、願っているところなんで、そこで必死な状況で中小小規模事業者が置かれていると思うんです。地域社会と住民生活にとって欠かすことのできない存在である事業者をどう支えるのかと、まさに本法案を通じて実効性のある支援策必要だと思うんですけれども、法案との関係でその点いかがでしょうか。梶山経済産業大臣。まずはその現在の経済支援ということで、その対策の中でしっかり中小企業も小規模事業も社も支えていくということであります。今回の法案の中では、やはり将来の成長というものも考えていかなくちゃならない。それはその地域の雇用にも資するものだと思っております。そういったものも含めて、まずは生き残った上で、そして事業承継をしっかりとしていただいて、そしてその上でまた中小企業の支援というものを新たなもので対応してまいりたいと思っております。特に今、内需型の事業者を直撃している事態であります。2014年に全会一で制定をされました小規模企業振興基本法では、従業員20人以下の小規模企業の持続的発展の重要性と、この持続的発展というのが大きなポイントだったと思うんですが、それと面的な支援の必要性を述べておりますが、やっぱり今こそですね、そういう理念を発揮するときだと思うんですが、大臣も同じ思いということでよろしいでしょうか。経済産業大臣。日本の経済、地域の経済を支えている屋台骨は中小企業であります。中小企業がしっかりしなければ、やはり日本の経済もしっかりしないという思いで取り組んでまいりたいと思っております。笠井明君。そこで今回の法案では経営者保証解除スキームということがあります。先ほどから議論ありますが、金融機関の経営者保証解除を後押しすべく、経営者保証を求めない信用保証制度を創設するとしているわけであります。で、これは2014年2月に施行された経営者保証ガイドラインというのがありますが、これに即したものとされていますが、前田長官に伺います。このガイドラインが求める3つの経営状況というのはどういうことを言っているでしょうか。中小企業庁前田長官。平成25年に作成されました経営者保証に関するガイドラインでは、中小企業小規模事業者が経営者保証を提供することなしに融資を受けることを希望する場合、一つには法人と経営者との関係の明確な区分分離、二つ目には財務基盤の強化、三つ目には財務状況の正確な把握、適時適切な情報開示等による経営の透明性の確保と、こういう対応が求められているところでございます。経済産業省といたしましては、ガイドラインを活用することにより、経営者保証に依存をしない融資が一層促進されるよう、引き続き頑張ってまいりたいと思っております。今、3つのことについて述べられました。で、この下で実際にはじゃあ、どれだけ解除されているかという問題なんですけれども、
2016年に中小企業家同友会全国協議会が行った調査では、約8割の会員が経営者保証をしていると、うち6割が保証解除に向けて行動した、あるいはするというふうに回答しましたが、実際に解除できたのは 17% にとどまったということであります。中小小規模事業者にとって、金融機関から経営者保証の解除を得るには、まだまだハードルが高くて、なかなか足元で進んでないということは、これ、大臣も認識されてますか。梶山経済産業大臣。そういう認識であります。笠井明君。新規の融資について、経営者保証を求めない融資がですね、やっと2割弱という状況が現実にあると。で、既存融資についても、2016年で 17% という水準であります。そこで前田長官に伺いますが、今回の法案の経営者保証解除スキームで、現在想定されている保証解除の要件というのはどういうことを想定していますか。前田長官。本年4月に解消いたしました一般枠において経営者保証を不要とする制度、および今回の法改正により新設する特別枠において経営者保証を不要とする制度、この経営者保証を解除することによるリスクを国が肩代わりすることで経営者保証の解除を強力に支援するものでございます。本制度は旧経営者の個人保証がついた企業債務を借り換えることで経営者保証を解除するため、通常は禁止している既存のプロパー融資の信用保証付き融資への借り換えを特別に可能としております。こうしたことから、金融機関がリスクの高い事業者についてのみ、本制度を使って信用保証付き融資に借り換えるなど、信用保証協会に過度にリスクを肩代わりさせるモラルハザードを防止する観点から、4つの要件を満たすことをしております。1つ目でございます。資産超過であること。2つ目、返済緩和中でないこと。3つ目、EBITDA、有利子負債倍率が10倍以内であること、4つ目、法人と経営者の分離がなされていること、この4つの要件でございます。笠井明君。大臣、今言われたことなんですが、経営者保証ガイドラインと、先ほど答弁があったことで言いますと、そこで求めていたのは、法人と個人の分離と、それから財務基盤の強化と、から適時適切な情報開示ということでありましたが、それに比べて、今回、法案の下で想定されている保証解除の要件というのは4つ言われました。で、特にその中で赤字ではないとか、返済緩和債務なしなど、中小小規模事業にとってさらに厳しい要件になっているというふうに受け止めるんですけれども、今、消費税増税とコロナ感染拡大自粛のダブルパンチで、3月から大量止血による瀕死の状態と言われるような、ぎりぎり持ちこたえている中小小規模事業者にとって、経営者保証ガイドラインを上回るような、そういう厳しい要件をクリアするということが実際できるであろうかと、この点についてはどのようにお考えでしょうか。梶山経済産業大臣。先ほどの質問にもちょっと申し上げたんですけれども、今の状況に鑑みて、新型コロナウイルス感染症の影響により、返済緩和を行った事業者に限り、今回の件に限って、その返済緩和を行った事業者に限り、一般枠と特別枠の双方について、返済緩和中ではないことの要件を特別に除外する方向で、現在見直しを進めているところであります。他の要件に関しては、中長期的にまた見る必要があると思っております。笠井明君。今の要件以外の要件は中長期と言われましたけれども、やはり全体として法案を検討したときと、現在では全く状況が異なっていると、最初に大臣も明言されたように、中小小規模事業者も含めて、事業承継を求めるすべての事業者が活用できるような制度にする必要があると。で、現在の状況を踏まえて、やはり幅広い事業者が活用できるようにする制度にするためには、やはり現状に見合った要件と、これをきちっと決めていくと、よくその辺を見ながらやっていくと、これも別に法律事項じゃありませんから、それは必要だと思うんですけれども、そこはどうでしょうか。委員長、梶山経済産業大臣。今申しましたように、返済緩和中でないことを要件を特別に除外する方向でやるということですが、他のものに関しては少し中長期で見ないとわからないものもございます。そういったことも含めて、今すぐこの時点では判断しないという点でのお話であります。笠井明君。それ以外の面についてもよく検討して、やっぱり定めていただきたいと思います。大事なことですから。で、本案でまた、中小企業支援策の整理見直しによる計画統合が盛り込まれております。計画と補助金のひも付けをなくして、補助金の申請に計画認定を求めないとしているわけでありますが、そこで前田長官に伺います。廃止されるものづくり高度化法の特定研究開発計画について、採択件数というのを実績ですが、
過去5年間で平均で何件ということになるでしょうか。前田長官。お答えいたします。ものづくり高度化法における研究開発等計画の1年あたりの認定件数は、平成27年度から令和元年度の過去5年間の平均で334件となっております。334件と平均5年間という意味では、多くの中小企業に活用されてきたということですが、今回補助金の活用を望む事業者にとっては、その計画策定が不要になると。そうしますと、大臣、当然ながらですね、さらに活用が期待をされて、それに見合ったやっぱり施策、特に予算の拡充ということが必要で、それにはやっぱり努力する必要があると思うんですけれども、せっかく作るんであれば、その点では大臣、どのようにお考えでしょうか。委員長、梶山経済産業大臣。委員がおっしゃるように、申請件数も増えてくると思っております。当然のことながら、その申請件数、採択件数といった執行の状況を見ながら、今後の予算額を検討してまいりたいと思います。執行状況を見ながら、やっぱりこの活用しやすくなれば増えますから、それにふさわしい予算をつけるというのは当然だというのを強く求めたいと思います。今後の事業の再生を望む事業者にとっては、より一層やはり補助金というのが頼みの綱になると、ぜひ予算を拡充してそれに応えていただきたいと、ね、申し上げておきます。最後になりますけれども、このコロナ禍の下で中小小規模事業者の社会保険料の減免というのがやはりいろいろ大事な課題になってくると。衆議院でこの委員会で私が、そして参議院の経済産業委員会では矢渕智議員がそれぞれ納税猶予やそれから間隔の猶予などを提起してまいりました。大臣とも質疑でやり取りさせていただいて、その上で大臣の方からの働きかけもあって、去る5月1日には、厚労省が無担保で延滞金不要の社会保険料の1年間納付猶予という形での特例というのが措置をされたと。私これ大事だと思ってまして、非常に重要な一歩であって、やはり喜ばれていますし、この点では良かったと率直に思います。でその上でなんですけれども、大臣ね、やはりコロナ禍の下で社会保険料というのがやはり経営を維持するとなんとか、そして先ほど大臣もやりました、その維持した上でやはり承継して一層やっぱり発展していくということを目指したときに、そういう中での社会保険料というのはコロナ禍の下での負担感というか、負担実際にはずっしり一層重いものになっていると、そこはやはり負担を軽減するということが、やはりこの法案との関係でも事業承継しながら中小企業を本当に支えていく、そして発展を目指していくということでいうと大事だと思うんですけれども、結局1年間猶予なんですがね、1年間猶予しても結局今コロナ禍の下で次の年度に今度は1年間ですから2年分払わなければいけないという支払いの負担が非常に重くなるということにならざるを得ないんじゃないかと。そこでやはり1年分の免除を求めるという声ですね、今年度分というと。でそういう声が強いんですけれども、もう一歩踏み込んで今年度分の社会保険料の事業者負担、この免除ということについて、これは厚労省ということになりますが、前回の時にもその問題は厚労省に、厚労大臣に、加藤大臣に会議でも提起しますっておっしゃって、こういう流れになったと思うんですけれども、ぜひこの点でも一歩踏み込んで、さらに今年度分の免除ということについて、梶山経済産業大臣から加藤厚労大臣に働きかけるべきじゃないかと思うんですが、その点、お考えいかがでしょうか。梶山経済産業大臣。委員おっしゃるように、衆議院でも参議院でも共産党さんからの提言いただいて、共通認識のもの、問題意識があるものはしっかりとやっていくということでやらせていただきました。他方でこの議員ご指摘の免除については、一時的には事業者にとって負担減となる一方で、従業員の健康や老後の生活の安心を支える社会保険財政を悪化させることにも、つながることもございます。この厚生労働省において総合的な判断がなされることが重要であるということであります。ただこれが負担になっているということは私も認識しておりますので、しっかりと考えてまいりたいと思います。正井明君。兼ね合いという問題、大臣言われたのは、そのお考えを持っていらっしゃることはおそらくこういうことだと、私も考えは理解はする面もあるんですが、やはり今非常時ということになりますので、やっぱりそういう点でいうとですね、やっぱりそれの中でこの負担を
この軽減する免除ということで、1年間免除することによって、企業がなんとか立ち入って、また次やっていけるのか、これがないことによって、倒れてしまったら元も子もないわけなんで、その辺の兼ねっていうのをよく考えていただいて、やっぱりきちっとやっぱり提起もし、また議論もしていただきたいと思います。で、コロナの問題という点で言うと、長期戦になります。必死にですね、営業、なりわいを守ろうと踏ん張っている事業者が、何としてもやっぱりこの法案を通じてもそうですが、希望を持てるようにということで、支援拡充をやっていくべきだと、このことを強く求めてですね、時間になりましたので、今日終わります。